俺半年前まで一個も分かんねえで入浴の人についてっていうヘルパーさんの若い女の子に連れてってでしょ本社に。そんな意味じゃないから。イメージがこんな風にしてくれるのって想像なんかしてなかった。で100歳になるおばあちゃんの家だったんだけど、おばあちゃんが理由のさ、あらこんなねありがとうって言われる仕事ないんですよ、あんまり。例えば洋服売っているお店とか喫茶店とかいろんなお店あっけども、まあどう思うんだろう、あっけってもさ、あんな感謝のされ方って警察官か介護職かっていうぐらいの毎日毎日、そういう現場に溢れているようなものを発見した。いいのを紹介してきたんだって、読むでさ、あるでしょ、あと今先ほど病院から退院して来る際に、リハビリでね、病院の中でいろんな歩行器使ったりとかしてますが、ここで言うとあんまり小さな声でしか言えないんですが、ちょっと病院は古いものを使ってるので、自宅に来ると病院みたいなちょっと大型の歩行器よりも小型の歩行器を使うようになるんですよ。なので、入院、退院する前に、入院中にリハビリで家で使うものを使いたいと言った場合も、お貸しできます。病院に、ほう、じゃあ慣れてから退院してきて、そうですね、慣れてるやつで家の生活に戻れる、はい、わ、そこまでしてくれる、はい、病院にお持ちしますので。いやね、俺本当は家族でさ、長男だからさ、俺やんできてねえんだなって、なんとなくね、覚悟はしねっけねえなと思ってたの。でもさ、俺の兄弟、誰も話題に出さないんですよ。言い出しってやんなきゃねえみたいなさ、なんだか。ありますよね。家族の中で話切り出すのって、ちょっと重い。で、そういうものを、わかんないからなおさらなんですよ。で知ってみたら、なんだっけ、相談してみた方がいいなって、っていうのが本当に今の実感。だから用具ってものすごい数の種類ありますよね。全然、あんなのカタログ見て俺選べないから、難しいです。難しいですよね。そういうのをこれでしょこれでしょって選んでくれる。これすごい仕事だなと思う。あと私に訪問してて思ったのが、初めて介護サービス使う方で、そのレンタル、こういうのレンタルできるの知らなかったってやっぱおっしゃる方も、でしょ、いらっしゃるので、からあるんです。そうなの。なんだろうな、カタログ見たいっつったらね、見せてくれると思うけど、ものすごい電話帳見たいんで、ビャーって悩んでしまいます。だからこいつを選べないなっていう時に、やっぱり専門家がね、経験してきた方だからこそ分かる、ね、こっちよりこっちですよみたいなのがね、ここにちゃんと根拠があるんですよ。あとはこちらですね、例えば住宅の方に手すりをつけたいと言った時に、固定してしまうと今度本人さんが歩けなくなって、車椅子を使うようになったら、かえって手すりが邪魔になってしまう、で今は手すりがですね、レンタル商品数多く出てますので、まずレンタル品がないかで、手すり使わなくなったら返せばいい。そうするとあえて立派なお家を傷つけることもなく、することも可能です。仮止めみたいなもの、そうです、そうです。ああ、あと置き型もあります。置くだけ、はい、はあ、そうすると移動したり、使わなくなったら返却、あとはですね、どこに手すりを置いたらいいのか、例えば本人さんが一人暮らしの子は、なかなか言えないんですよ。
で、どこを私たち見るかっていうと、壁の色を見ます。はあ、手すりがないうちは壁に伝わってあるってことなので、黒くなってると。あ、こう手を触って歩いたところが、あ、跡がついてるんだ。ええ。だからこの辺に捕まって歩いてるんだなっていうことで声をかけて、それぐらいの高さで手すりを置いたりとか。そこを見てつけるんだ。なんか刑事みたいですね。悪いことできない。いやなんか本人さんが説明がしにくいし、無意識で動いてるので、あえて聞くと捕まらなくても大丈夫ですって語られる方の方が多いです。分かってないですよね。あ、いろんなコツがあるんだね。なるほど、そう言われれば人間いつもね、気づかずに同じことを繰り返してますよね。だから普段私たちはご本人さんがどのように起きて過ごして移動してどこで過ごしててっていうのを聞かせていただいて、あとは廊下なんかも例えば寝室からトイレまでのルートはどこを通っていくのか、あ、一軒一軒違いますね、これね。あの手すりをつけてもらいたいって言った時に、全てつけるとそれが動物園みたいになってしまうので、あの本人が、通るルートをに適正な、手すりを置かせていただくっていうような形になります。じゃあもう本当個別対応のカスタマイズなんだ。そうですね。なんか、家具屋さんとか、そういうイメージと全然違うんだね。家の間取りも違うし、おじいちゃんおばあちゃんの、なんつうの動き加減も違うし、行ってみて、こいつがこうなのねって全部見て決めてくれるっていうことが、やっぱすごい。なので、お邪魔させていただければ、はい、それだけで、呼んでいただくだけで解決します。本当ね、このね、やっぱ、我が目で悩んでるのって、時間と体力の無駄だなと思う。怖そう。ね。だから、やっぱね、頼れるプロがいますよ、みんな。ここが、気仙沼の、あそこ、スーパーさん、ね、の通りですよね。スーパーさん、ここ。あ、そうか、こっちだ、ね。こっちだ、ね。はい、スーパーさんのね、通りで、皆さんもよくわかる場所ですけど、まあ、お家に来てくれるというサービスなので、ね、ぜひ相談してみてください。はい、まあ、あとね、私も半年前にやっと気づいて教えてもらったのは、そもそも介護認定っていうのがあって、養子縁が包括さんがいろいろブランディングをやります。で、要介護になるとケアマネさんがいろいろと世話をしてくれます。っていう中で、養分っていうのも支援介護の度合いっていうので、使える分量にいろいろとこう決まりやすい。宣言ありますね。宣言あるし。介護保険が始まった当初は宣言はなかったんですけども、必要でないものを使って本人の身体機能が低下するっていうのが心配されたので、制限かかってくるようになったんですね。例えば自分でできてるのにベッド借りるとか。そうすると、自分でできることが少なくなるんじゃないかなと。だから特に大きく制限かかってるのが、車椅子だったりとか、あとは、ベッド関係が要介護2からじゃないと介護保険では借りられない。ただ、ただやっぱりどうしてもですね、寝起きが大変だという方に関しては、当社ではですね、介護保険外でもベッドを、格安で、ご提供させていただいて、介護度が2以上になった場合に、介護保険でお借りいただくっていうことをさせていただいております。一般借り入れから介護保険にこう移行ができるということなんですね。他の会社でこれないんですか？ものがですね、自費、自費で出してるレンタル商品の、その、玉数がないっていうか。あ、そっか。その自社であるベッドを提供しに行くと、当社の場合はですね、数社
ちょっと名前はまだ出せませんけども、はいはい、そちらから仕入れをさせていただいて、介護保険と同等の管理、例えば、レンタル商品ですから、あの洗浄関係ですね、ただ借りて、ただほこりを取って霞んではなくって、きれいにね、一度回収して、オゾンの消毒をかけたりとか。あ、マットレスとか。商品そのものをオゾンの全体を、一晩かけたりとか、あとは洗浄かけたりとかメンテナンスをして、あと福祉用具の協会の方であのちゃんと消毒工程を保証するシールがあるんですよ、うん、まあ、あのよくあの TS マークだったりとかいろんなありますよね、そういうのがちゃんとシールを払って梱包されて、あのもう新商品のような形で納品をさせていただいて、お客様のお宅で袋を開封させていただくというような形になってますので、人が使ったもの嫌な方もいますので、うん、安心して使っていただきます、うん、こいつね、わがんねくせして心配ばりしてる人多いんですけども、こんなね、レンタルが不潔だとか、なんだとかって、こんな何十年前の話してるんだから、心配してる人ね、だからね、なんか無理して買うんだとか、カメラをする人もいるんだけど、違うからね、もうね、ピッカピカでね、オゾンでやってくれるんだって言ったら、